プカキ湖とその近隣の湖は、ウェストコーストからサザンアルプス山脈によって隔てられている。プカキ湖は、ニュージーランドの南東にある湖である。面積は80平方キロメートル、標高518.2から532メートルに位置する。マッケンジー・ボンチの北端に沿って南北に伸びている。この湖と並行して位置する3つの鉱山湖の中で2番目に、 大きな湖である。三つの湖はどれも氷河湖で、交代する氷河が、それぞれの谷をターミナルモレーンでせき止めることによって作られた。氷河から供給される川の水は、これらの湖に氷河湖によって作り出される独特の青色を、もたらしている。深き規湖の位置この湖は、青らきマウントクックに源を発するタスマン氷河や、フッカー氷河を経て、タスマン川、 フッカー川によって北端から水が供給されている。70キロメートル北の美しい山の景色を南岸から望むことができる。この湖の流出口は南端にあって、深木川へと続いている。この湖は、ワイタキ水力発電計画の上流部にあたり、そのため流出口の近くには、いくつかのダムや運河があり、運河はこの湖を、テカッポコやルワタニファコとつないでいる。 この湖は貯水能力を増加させるために海水位が上げられ、かつてニュージーランドの5ポンド札に描かれた5ポンドノート島が水没した。現在この湖は13.8メートルの操作範囲で水面を人工的に上下させることができ、その結果 1600GWh のエネルギー、貯蔵能力を持っている。 テカッポコの 770GWH と合わせてニュージーランドの水力電気の貯蔵能力の半分を超える。ありがとうございます。